のお友達は誰かな？ねるちゃんでした。はーい、リコです。今日はみこちゃんが泣いてます。みこちゃんが泣いてます。寂しくなっちゃいました。小雪先生、頭なでなでしてあげてください。よしよし、泣かないんだよ。よしよし。じゃあ頭にバンドが貼ってくる。ここら辺で血が出たの？足ね、こすっちゃってて、足にじゃあ貼ってもらいましょうか。さっき裸足で遊んでる時に足こすっちゃったかもしれないね。あ、ベルだー、かわいい。先生お上手ですね。あ、本当だ。なんか爪のところね、血が出ちゃったね。オッケーですよ。はい、ありがとうございます。はい、ここね、痛い痛いね。ちょっと血出ちゃったからね、お大事にしてください。へっくしゅ、へっくしゅ。先生、くしゃみが止まらないんですけど。プリンセス、いやいやいや。アンパンマン。あれ、あれだ。くしゅ、くしゅ。むじゅむじゅむじゅ。あ、くしゃみが止まりました。くしゃみが止まりました。これ効果抜群だったみたいですよ。先生、ありがとうございました。ありがとうございました。先生、先生、先生、ありがとうございました。最後まで見てくれてどうもありがとう。グッドボタン、チャンネル登録お願いします。また見てね。バイバーイ。次の動画も見てね。